こんばんは、田中正弘です。今シーズン21回目の、登板をしてきました。対西武ライオンズ戦、7回2失点、勝ち負けつかず、ま、ゲームは、最後逆転されてしまい、敗れてしまいました。今日の投球振り返って、ま、自分のも技術的な問題だとは思うんですけどね。今日も立ち上がりからこうなかなかこうタイミングが合わずに、ボールをしっかりとコントロールできてなかったっていうところが、まあ、一つありました。で、まあ、その中でいろいろやってはいったんですけど、今日は捉えられた打球も多かったし、まあ、味方のいいプレーに助けられて、まあ、なんとか7回を2失点で、耐えることができたっていうところは、まあ、自分の個人の感想としては、もっと本当に崩れてもおかしくない、投球内容だったと思います。先頭バッター、たくさん出塁を許してしまいましたし、まあ、どうしてもやっぱりそうなると自分の投球も苦しくなるし、相手の攻撃のパターン、形、作戦というのがたくさんやっぱ出てきてしまうので、まあ、なんとかこう先頭を切るというところをまあ意識して投げていたんですけども、結果的にやっぱりそこの出塁を許してしまって、苦しくなった。まあ、7回もね、栗山さんにヒット打たれて、まあ、そこから最後タイムリー打たれてっていう、なんとかね2-1 で来てましたし、踏ん張りたかったんですけど、まあ、そこで追いつかれてしまって、まあ、悔しいですね。ちょっとまあ2登板続けて立ち上がりっていう部分で自分の中でこう思うことっていうのはあるので、先発ピッチャーのまあ立ち上がり初回っていうのは難しいと言われてますけども、しっかりとゲーム入る初球から自分のボールを投げられるように、まあ、また調整してやっていくしかないですね。厳しい登板が結果が続いてますけど、まあ、いつも言うように前向いて、まあ、時間はね止まって待ってくれたりするわけではないので、前向いて自分が良くなるためにはどうやっていけばいいのかっていうのをしっかりと考えて、また、次の登板まで過ごしていけたらなというふうに思います。